かで残ったらこっちにどんどん引っ張っていくんでね。で、月面まで行ったら最後のパラペットに仕上げる。両手使えると便利でしょ、だから。そういう時に分かるでしょ。右左にな。上がらないじゃん、ネタが少ないんだ。もうちょっと垂らしてもいい。余ったのを先に送るぐらいな感じにします。じゃあ垂らすよ。徳さんごめん、ちょっと使ってます。その下はしょうがない。そこはもう全部最後にしてくれるとしてくれるとしてくれる。はい。